さんありがとうございます。今日何やってるかと思ったら、この CB ちゃんがちょっとご機嫌斜めで、この前走行動画バーンって撮影してきたんですけど、何か音がなんか変な音してるなってずーっと思ってて、でそれで帰ってきて、帰ってきた時は暑かったのでマフラー触らなかったんですけど、今この音どうも中がこの中のインナーがぐちゃぐちゃになってるような気がしますので、今からちょっと分解したいと思います。こんな感じで今日は久しぶりにCB ちゃん直します。原因を探ります。とりあえず中のインナー取ってみます。インナーどないかなってるか。先がない届かない。ちょっと困った。あったあったあった。外れてました。原因判明しました。これ溶接が外れてましたこれはダメですよね。これで音は OK ということで、今からちょっとこれ溶接します巻き方が全くわからない。まず中のグラスウールを外します。グラスウールもこれ、予備パーツで買ってたので、こちらに交換したいと思います。めちゃくちゃ汚い。これ何枚ぐらい？こんな感じ。それでこれをここに溶接すれば OK。ここ折れてます。こうしよう。着きました。これで OK。 あとはこれを巻き直すだけ。
はい、とりあえずこれ中の石綿なしで、いっぺんエンジンかけてみたいと思います。どんな音がするか、テスト。はい、ちょっとエンジンかけてみます。ちょっときついめに巻いていきたいと思います。巻きました。これを入れてみたいと思います。はい、これでエンジンかけてみたいと思います。さて音は変わるか。はい、こんな感じになりました。とりあえずもう中にこちら一部入れました。この入れた状態でしばらく走ってみようと思ってます。こんな感じで若干音がやっぱり小さいかなっていうような感じで、しばらくこれでいきます。どっちの音が皆さんいいでしょうかね。やっぱりない方がいいかなとは思うんですけど、やっぱりちょっと排ガスのこととか思ったら巻いてしまいました。こんな状態です。
はい、こんな感じで、走ってきました。走ってきた感じとしては、中にサイレンサーの石綿をつけてない状態より、このつけてる方がトルク感があるように感じました。こう下からワーンと行く時になんかあんまり速いバイクではないんですけど、トルク感感じました。それでやっぱり中何も巻いてない時はトルク感音はファーンと言うんですけど、なんか若干トルク感がないような感じだったんですけど、今ちょっと走ってきたらすごいこっちの方がトルク感があってなんか走りやすいので、しばらく今のこの巻き方で、やってみたいと思います。それでまたもうちょっとしたらもっと巻くとかいろいろまたテストもしていきたいと思います。こんな感じで、今日はこの CB400 はガタガタ言ってた、はい、これも治りました。はい、こんな感じで、今日は CB をメンテナンスという動画になりました。最後までご視聴の方ありがとうございます。このような動画ですけど、1日1本頑張って、55歳のおっちゃん、もうすぐ56歳、頑張ってますので、ガレージライフ、バイクライフ、カーライフと頑張ってますので、よろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでまた次の動画でお会いできれば本当幸いでございます。またいいねとか高評価大好きなんで、そちらの方もよろしくお願いします。それとか嬉しいコメントは大歓迎です。嫌なコメントはちょっとご勘弁ください。こんな感じでまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。さようなら。